伝わりまして、日本ですね、スポーツリーダー2クラスの競技となっております、ファーストナンバーは65号車ですね、米倉豪也選手 TCR33 スカイライン。さあ今年は日本のやめてバーを取りました。米倉選手、さあ今年は、念願だったクラッチを修理してこの競技会に帰ってきた野間選手。さあ生活を充実させます。24歳の割には真面目なコメントをしている野間選手がありますが、さあ走りの方はどんな走りを見せてくれるのか。さあここはちょっとオーバーになったかな。次のパイロンが苦しいぞ。さあ左にターン、次は右にターン、左に中間に入ると、サイドは引くのか。サイド引かずでやはりちょっと苦しいか。なんとか確認してるのですね。タイムの方1分25秒030、25秒030はクラス4番手、クラス4番手。さあ次は、67号車コース上走行中。67号車は近藤和明選手、 MSHシングルベルランサー7。さあ今年は、海外旅行に行ったのが一番の思い出ですというふうに語る近藤選手です。来年はぜひとも彼女を作りたいというふうにコメントいただきました。さあ来年はですね、彼女を連れてこの恋の裏に来ていただければと思います。現在交通走行中は海ナンバー67号車近藤選手、まもなくゴールを迎えます。さあここはちょっと苦しいか。コース、180度アプローチですね。ちょっと近いところから回ったんですよね。ある程度外側から回らないとこうなってしまいます。タイムの方は1分27秒401、27秒401はクラス6番手。続いて、走行中、こちら走行中、カーナンバーは68号車ともあります。6番5車ですね。はい、古岡選手、
残念ながらミスコースという判定であります。さあ、コースの走行中はカーナンバー75車です。森藤純也選手、 MSH のゴリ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 ランサー。さあ、今シーズン、一番嬉しい思い出があるというところで、なんと宝くじで1000円当たったんですね。なんかさっきツイートなんかな、1000円当たったのが今年一番の思い出だったんだと語る森藤選手、現在コース上を走行中であります。さあ、75車ゴリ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 ランサー、さあ、いかなるタイムを残してくれるのか。さあ、来年はカルトスクの子供の選手を語る森藤選手、去年のコースの5年間マネタイム1分25秒884 25秒884はクラス5番手、クラス5番手。さあ、71号車コース上です。森裕樹選手、 MSH ポンコツオーナー MA。さあ、コース走行中7番71号車森選手でありますが、今年は海外出張が減って車に乗る機会が増えたっていうのが一番良かったこと。車にかけるお金がなくなったっていうのも森選手、まあ、なかなか難しいですよね。お金がないと好きな車もいじくれないということでありますが、バランスが取れるものってなかなかないですね。さあ、現在、コース上を走行中7番71号車森選手、今もの忘年間となります。27秒289はクラス6番手、クラス6番手。さあ、あら、迷っちゃったから黒旗出ちゃってましたね。はい、紹介だけいたしましょう。72号車ですね、72号車広田純喜選手、 MSH の広瀬4トン乗ランサセブン。さあ、残念ながら下のコースで、コースを喫した模様であります。はい、来年もまたですね、この九州フェスまでお越しいただければと思います。さあ、73号車スタート。73号車今村玄也選手、 MSH クラッシャーエボテ。さあ、27歳ですね、まだまだ、若い、今村選手でありますが、なんと、もうプレミア価格がついて新車以上の値段で取引されてるっていうランサーエボテンを買って出場をいたしております。さあ、若干、おとなしめに走ってるのはカーナンバー73号車、今村選手であります。コーナー先端からパイロットで駆け上がってきたカーナンバー73号車今村選手。さあ、ここはミスコース、パイロンたち気をつけてもらいたいところ。360度直行回りか、それでもなんとかこなした。右にターン、次は左にターン、そして右にターンで、ここはアプローチを気をつけたい。はい、なんとか曲がれるかな。はい、なんとか曲がれるかな。ゴールの5点カウン、タイム1分21秒446はクラス3番手、クラス3番手。さあ、クラス残すところ2台の走行となりました。ラス前はカーナンバー74号車森大成選手、 MSH ヤマガのギャングスタイボテ。さあ、今年はオートポリスを走れたことを一番の思い出され挙げて森大成選手、なんと20歳でランサーエボテンのオーナーですよね。もう羨ましいですね。さあ、パイロンセクションを走行中はカーナンバー74号車森大成選手。さあ、まあ、スタートしておりますので、
最後を残さないと、停止が残らないと、なんとかゴールを迎えました。ファイナルタイム1分22秒903、22秒903はクラス5番手、クラス5番手。さあ、そしてこの九州フェスティバルジムサーラーラストゼッケンであります。カナンバー76号車コース上走行中です。古賀千尋選手、MSNC ランタイムです。さあ、ラストゼッケン76号車、リアウィンドウらしげにデカデカとしたものをつけております、古賀選手。さあ、来年は1番を目指すって書いてますね。1番かわかりませんが、1番を目指したいという、古賀選手が決めました。ファイナルタイム1分20秒022、20秒022はクラス3番手、クラス3番手。さあ、これをもちましてですね、決勝セカンドヒート終了となります。各クラスのですね、結果につきましては A 棟中のホワイトボードに貼り出しております。 A 棟の、室内、ホワイトボードに貼り出しておりますので、ご参照いただければと思います。